こんにちは。ゼロから宅建士第32回です。不動産の知識がなくても大丈夫です。前回は町土規制法と土地区画整理法を学びました。今回はその他の法令上の制限です。法令上の制限の最終回になります。諸法令の許可権者と数字を横断整理します。一緒に最後まで仕上げていきましょう。まず、今日の全体像を確認します。今日のテーマは大きく2つあります。1つ目は、その他の諸法令です。たくさんの法律が少しずつ出てきます。誰の許可がいるか、許可権者を整理します。2つ目は、数字の横断整理です。これまで学んだ面積や高さをまとめます。数字は入れ替えの引っ掛けが多いです。最後に出題パターンも確認します。まず、その他の法令上の制限です。世の中には多くの土地の法律があります。河山や海岸、森林などを守る法律です。それぞれの区域内で行為が制限されます。工事などに許可や特筆が必要になります。試験では誰の許可かが問われます。原則は都道府県知事の許可です。しかし、いくつか例外があります。その例外がよく狙われます。原則と例外をセットで覚えましょう。最初のグループは管理者系です。名前に管理者がつく人が許可を出します。まず、加算法です。加算区域内で工作物を作るときなどです。加算管理者の許可が必要です。次に海岸法です。海岸保全区域内の行為には海岸管理者です。道路法も同じ考え方です。道路や道路予定地は道路管理者の許可です。東湾法は東湾管理者の許可です。その区域の管理者と覚えましょう。二つ目のグループは知事系です。原則通り都道府県知事が許可を出します。まず森林法です。保安林の中で木を切るときなどです。都道府県知事の許可が必要です。次に急傾斜地法です。崩壊の危険がある区域での行為です。こちらも都道府県知事の許可です。地滑り等防止法も知事の許可です。自然公園のうち国定公園も知事です。迷ったらまず知事と考えましょう。三つ目は注意したい例外です。許可権者が知事や管理者ではありません。まず文化財保護法です。史跡や名称の現状を変えるときです。文化庁長官の許可が必要です。次に自然公園法の国立公園です。国が守る特に大切な公園です。国立公園は環境大臣の許可です。国定公園の知事と混同しないようにします。生産緑地法は市町村長の許可です。この3つは特に狙われやすいです。許可権者を3つに整理しましょう。1つ目は管理者系です。河川、海岸、道路、当湾が入ります。水や交通に関わる区域と覚えます。2つ目は知事系です。森林や急傾斜地などです。国定公園も知事の許可でした。3つ目は特別な人です。文化庁長官と環境大臣と市町村長です。この3つだけしっかり覚えましょう。ここからは数字の横断整理です。まず、都市計画法の開発許可です。区域ごとに必要な面積が違います。市街化区域は1000平方メートル以上です。区域区分のない区域などは3000です。準都市計画区域も3000平方メートルです。都市計画区域の外は1ヘクタールです。1ヘクタールは10,000平方メートルです。市街化調整区域は面積を問いません。原則として規模に関わらず許可です。
次に、国土利用計画法の事後特出です。一定面積以上の取引で特出が必要でした。市街化区域は2000平方メートル以上です。それ以外の都市計画区域は5000です。市街化調整区域と非線引区域が入ります。都市計画区域の外は10,000平方メートルです。2000、5000、10,000と覚えます。開発許可の数字と混同しないようにします。特出は契約から2週間以内でした。3つ目の横断整理です。盛土規制法の数字を思い出します。カムイストは高さ1メートル超の崖です。節度は高さ2メートル超の崖です。面積は500平方メートル超でした。いずれも都道府県知事の許可です。農地法も確認しておきます。市街化区域内の農地の転用が特例です。4条と5条は許可ではなく特出でした。あらかじめ農業委員会へ届け出ます。ここで紛らわしい点をまとめます。開発許可と国土法の数字は似ています。市街化区域は開発許可が1000です。同じ市街化区域でも国土法は2000です。数字の入れ替えに注意しましょう。また、市街化区域には特例が多いです。農地法も国土法も特出で足りる場面があります。最後に言葉の違いです。以上なのか、超えるなのかも重要です。細かい言葉まで丁寧に読みましょう。続いて、出題のパターンです。誤りの作り方には型があります。一つ目は許可権者の入れ替えです。知事を大臣や市町村長に変えてきます。誰の許可かを必ず確認します。二つ目は数字の入れ替えです。1000と2000などをすり替えます。どの区域の数字か落ち着いて確かめます。三つ目は原則と例外の逆転です。国立公園と国定公園を逆にしてきます。引っ掛けの型を知っておきましょう。ここで今日のクイズです。正しいものはどれでしょうか？ A は区域外の1ヘクタール以上は開発許可です。B は国立公園は都道府県知事の許可で良いです。C は生産緑地は都道府県知事の許可が必要です。少し考えてみてください。正解は A です。都市計画区域外は1ヘクタール以上で許可でした。B は誤りです。国立公園は環境大臣の許可が必要です。C も誤りです。生産緑地は市町村長の許可でした。今日のまとめです。その他の法令上の制限を学びました。許可権者は原則として都道府県知事でした。例外はしっかり覚えましょう。文化財は文化庁長官の許可でした。国立公園は環境大臣の許可でした。生産緑地は市町村長の許可でした。河村や海岸はその管理者でした。数字も区域ごとに区別します。開発許可と国土法の違いに注意しましょう。これで法令上の制限は完結です。第26回から全7回で学んできました。本当にお疲れ様でした。次回からは第4部の税、その他です。第33回のテーマは不動産取得税と固定資産税です。税金を課す人や免税店を学びます。この動画が役に立ったら、高評価とチャンネル登録で応援していただけると嬉しいです。それでは次回お会いしましょう。